つもりで坂作って入れたらサクして。いただきます。うまい。
はい、撤収完了です。今日はね、一緒に来てくださった大先輩が一泊されます。今ね、ちょっとお風呂に行かれてるんで、今日はありがとうございました。またよろしくお願いします。で、最後までご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。今日は帰ります。じゃあね。